ぶりにちゃんと勉強したから頭がワイヤー。疲れた。二人とも偉いよ。よく頑張ったね。そういえば今何時？やっぱ門限過ぎてる。お邪魔しました。たった今。あ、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 ツバッチ？まだ顔に感触と甘い匂いが。なんもなんも、ちょうど帰ってきたタイミングだったからね。家も近いんだし、車で送るくらい気にしないで。ありがとうございます。そういえばミーから聞いて、帰ってきたらどんな顔してるかなって心配してたんだけどね。なまら笑顔で帰ってきて、いきなり翼がピアノ上手だったっていうの、マジウケるって思ってさ。ひゃー、本当にお城みたいなお家だね。いえいえ、送っていただいてありがとうございました。それ飲んでガンバしたっけね。頑張ります。翼ちゃん。ああ、あ、I can explain.